結婚する間にブランクがあるんです。在籍中はたくさんのヘッドハンティングをしてましたが、そういう方たちに連絡をしましたが、いやー、松木さん、3年ブランクあるんですね。っていうところで、さあ35枚でした。だから一つのゴールとして、この60歳の時の自分がどうなっていきたいかっていうことです。もう女性貧困の時代って言われてるぐらい、やっぱり仕事なしにしてはっていうところがあります。自分のプロファイリングの強みっていうのをしっかり持って、ゴールをしっかり決めて、そのゴールのためにどう動いていくかっていう